生きている腹渡、運の十座。妙な医学生。医学生吹谷隆二はその日も朝から腹渡のことばかり考えていた。午後3時の時計が打つと彼は外出した。彼の住んでいる家というのは高架線のアーチの下を家らしい格好にしただけのすこぶる風変わりな住宅だった。そういう風変わりな家に住んでいる彼、吹谷隆二という人物が、またすこぶる風変わりな医学生であって、助手でもないくせに、大学以下にもう7年も在学しているという、日本に1人とあって2人とない長期医学生であった。そういうことになるのも、元来彼が科目制の学科試験を気に入った分だけ受けることにし、決して欲張らないということをモットーにしているのによる。されば入学以来7年もかかっているのに、まだ不合格の科目が5つほど残っていた。彼は学校に出かけることはほとんどなく、大概例の喧騒の真っ只中にある風変わりな自宅でしめやかに暮らしていた。いまだかつて彼の家を除いた者はまず3人となかろう。一人は大家であり、他の一人は彼がこれから腹渡のことについて電話をかけようと思っている先の人物、つまり熊本博士ぐらいのものであった。彼は青い顔の上にライオンのようにふさづいた長髪を乗せ、世にもか細い体をテカテカにこすれた金ボタン付きの黒い制服に包んで、駅前にある公衆電話の箱に歩み寄った。彼が電話をかけるところは、男衆2700名を収容している〇〇刑務所の付属病院であった。ここでは看護婦はいけないとあって、すべて同性の看護婦でやっている。男衆に婦人を見せてはよくないことは、すでに公知の事実である。はあ、こちらは〇〇刑務病院でございます。ああ、〇〇刑務病院かね。熊本博士を呼んでくれたまえ。僕か？僕は、猪俣とでも言っておいてくれ。と、彼はなぜか偽名を使い、横柄な口を聞いて、交換状を動線の延長の上に置いて怯えさせた。ああ、熊本君か。僕は、言わんでも分かってるだろう。今日は大丈夫かね？間違いなしかね？本当に腹渡を用意しておいてくれたんだね。南から3つ目の窓だったね。もし間違っていると、僕は考えていることがあるんだぜ。そいつはおそらく君に職を失わせ、そして続いて職を与えないことになろう。いや、脅かすわけではない。君は常に、はいはいと言って僕の言いつけを聞いていりゃいいんだ。行くぜ。きっとさ、夜の11時だったな。そこで彼は、誰が聞いてもけしからん電話を切った。熊本博士といえば、世間からその美しい人格を称えられている〇〇刑務病院の外科長であった。彼は家庭にマネキン人形のように美しい細君を持ってい、また少なからぬ貯金を作ったという幸福そのもののような医学者であった。しかしなぜか吹谷は博士のことを頭ごなしにやっつけてしまう悪い習慣があった。もっとも彼に言わせると、熊本博士なんか風上に置けないインチキ人物であって、天に代わって大いにいじめてやる必要のあるインテリ作詞であるという。そう言ってけなしている一方、医学生吹谷は学歴においては数十歩先輩の熊本博士を 100% に利用し、少なからぬその恩恵に良くしているくせに、熊本博士を常に奴隷のごとく刺激した。腹渡を用意しておいてくれたろうね。さっき吹谷はそういう電話をかけていたが、これで見ると彼は熊本博士に対し、また威嚇手段を浪しているものらしい。しかし、腹渡を用意とは一体何事であるか。彼は今、何を企て、そして何を考えているのであろうか。今夜の11時にならないと、その答えは出ないのであった。
3番目の窓。すでに午後10時58分であった。〇〇刑務病院の小さな鉄門に、一人の大学生の体がドシンとぶつかった。やに早く閉めるじゃないか。と、一言文句を言って鉄門を押した。鉄門はわけなく開いた。鍵をかけてあるわけではなく、鉄門の下にコンクリの塊を重りとしてちょっと押さえてあるばかりなのであったから。やあ、守衛は吹き矢に挨拶されて、ペコンとお辞儀をした。どういうわけか知らんが、この病院の大権威、熊本先生を呼び捨てにしているくらいの医学生であるから、風采はむくつけであるが、熊本博士の旧藩主の血なんか引いているのであろうと善意に返し、したがってこの永門では常に第一公式の敬礼をしていた。ふふんと鼻を鳴らして平服獅子頭の医学生吹谷隆二は守衛の前を通り抜けると暗い病院の植え込みに歩みを運んだ。彼はスタスタと足を速め、暗い庭をフクロウのように達者に縫って歩いた。やがて目の前に第四描写が現れた。南から3番目の窓だったな。彼は恐れげもなく倉庫に近づいた。そこにはみかん箱らしいものが転がっていた。これも熊本博士のサービスであろうと思ってそれを踏み台に使ってやった。そして重い窓をうんと突き上げたのである。窓ガラスはスルスルと上に上がった。うべなるかな熊本博士は窓を支える滑車のシャフトにも油をさしておいたからこう楽に上がるのだ。よって医学生吹谷はすぐ目の前なるテーブルの上からやけに太い長さ1メートルばかりもあるガラス管をわしづかみにすることができた。ほほう、入っているぞ。医学生吹谷はそのずっしりと重いガラス管を塀の上に光る街路灯の方に透かしてみた。ガラス管の中に清澄な液を口のところまで満たしており、その中に灰色とも薄紫色ともつかない妙な色のドロッとしたものが使っていた。欲しいと思っていたものがやっと手に入ったぞ。こいつは本当に素晴らしいや。吹谷はにやりと会心の笑みをたたえて窓ガラスを元のように下ろした。そして盗み出した太いガラス管を右手にステッキのように掴んで地面に降りた。やあ、夜の庭園散歩はいいですな。永門の前を通り抜けるときに、およそ彼には似つかわしからぬ挨拶をした。が、彼はその世の造品がよほど嬉しかったのに違いない。恐れ入りました。守衛は全身を硬直させ、本当に恐れ入って挨拶を返した。門を出ると、彼は太いガラス管を肩に担ぎ、下駄履きのままどんどん歩き出した。そして3時間もかかってやっと自宅へ帰ってきた。町はもう騒ぎ疲れて倒れてしまったようにひっそりカンとしていた。彼は誰にも見られないで家の中に入ることができた。彼は電灯をつけた。実に素晴らしい。実に見事な腹渡だ。彼はガラス管を持ち上げ、電灯の光に透かしてみて惨憺した。少し青みのついた液体の中に彼の言う腹渡なるものがドロンとよどんでいる。あ、生きているぞ。薄紫色の腹渡がよく見るとぐにゃりぐにゃりと動いている。リンゲルシ液の中で先導をやっているのであった。生きている腹渡。医学生吹谷がもう1年この方、熊本博士に対し熱心にねだっていたのは実にこの生きている腹渡であった。他のことは聞き入れても、この生きている腹渡の願いだけはなかなか聞き入れなかった熊本博士だった。なんだよ博士、お前のところは弾衆が2900名もいるじゃないか。中には死刑になるやつもいるしさ、盲腸炎になったり、また変死するやつもいるだろうじゃないか。その中からわずか100セ M ぐらいの腹渡をごまかせないはずはない。こらお前、言うこと聞かないなら例のあれをあれするがいいか。
嫌なら早く俺の言うことを聞け。などと恐喝、ここに1年ぶりに、やっと待望久しかりし生きている腹渡を手に入れたのであった。彼はなぜ、そのような気味の悪い生きている腹渡を手に入れたがったのであろうか。それは彼の収集癖を満足するためであったろうか。いな。リンゲル市駅内の生態。生きている腹渡なんてものは文献の上ではさまで珍奇なものではなかった。生理学の教科書を見れば、リンゲル市駅の中で生きているモルモットの蝶、ウサギの蝶、犬の蝶、それから人間の蝶など、うるさいほどたくさん書き連なっている。標本としても生きている蝶はそう珍しいものではない。医学生吹屋がここに密かに誇りとするものは、この見事なる幅広の大腸がステッキよりももっと長い100ツェ M もリンゲル市駅の入った太いガラス管の中で活発な先導を続けているということであった。こんな立派なやつはおそらく天下にどこにもなかろう。全くもって我が熊本博士は偉いところがあると、彼はガラス管に向かってうやうやしく敬礼を捧げたのだった。彼は生ける腹渡を部屋の中央に飾り付けた。天井から紐をぶら下げ、それにガラス管の口を縛り付けたものであった。下にはガラス管のお尻を受ける台を作った。カビ臭い医学書が山のように積み上げられ、そしてわけのわからぬ錆びついた手術具や医療機械やが所も狭く持ち込まれている医学生吹屋の室は、もともと危機快快なる風景を呈していたが、今この珍客生ける腹渡を迎えて、いよいよ怪奇的装飾は整った。吹屋は足の高い三脚椅子を天井からぶら下げるガラス管の前に持っていった。彼はその上にちょこんと腰をかけ、さも缶に耐えたというふうに腕組みして、成長なる液体の中にうごめく、この奇怪な人体の一部を凝視している。ぐにゃ、ぐにゃ、ぐにゃ、プルップルップルッ。見ていると腹渡は、人間の顔などでは到底表せないような複雑な表情でもって全面を曲げ動かしている。おかしなものだ。しかし、こいつはこうして見ていると、人間よりも高等な生き物のような気がする。と、医学生吹屋は、ふと論理学を超越した卓抜なる所見を漏らした。それから後の医学生吹屋は、彼自身が生ける腹渡になってしまうのではないかと思われる風に、ガラス管の前に石像のように硬くなったまま、いつまでも生ける腹渡から目を離そうとはしなかった。食事も微量な話であるが、排泄も彼は極端に切り詰めているようであった。ほんの1、2分でも彼は生きている腹渡の前を離れるのを好まなかった。そういう状態が3日も続いた。その挙句のことであった。彼は連日の緊張生活に疲れ切って、いつの間にか三脚椅子の上に眠り込んでいたらしく、自分の高いびきにはっと目覚めた。室内は真っ暗であった。彼は不吉な予感に襲われた。すぐと彼は椅子から飛び降りて、電灯のスイッチをひねった。大切な生ける腹渡がもしや盗まれたのではないかと思ってからである。まあよかった。腹渡の入ったガラス管は相変わらず天井からぶら下がっていた。だが彼は間もなく悲鳴に似た叫び声を上げた。あ、大変だ。腹渡が動いていない。彼はドスンと床の上に大きな音を立てて尻餅をついた。彼は気違いのように頭をかきむしった。真っ黒い嵐のような絶望。待てよ。彼は一人で顔をあからめて立ち上がった。彼はピューレットを手に持った。そして三脚椅子の上に登った。ガラス管の中から成長なる液をピューレットいっぱいに吸い取った。そしてそれを排水口に流した。その後で
薬品棚から1万倍のコリン液と貼り札してある瓶を下ろし、空のピューレットをその中に差し込んだ。液は下から吸い上がってきた。彼は瓶床にまた三脚椅子の上に飛び上がった。そしてコリン液を抱いているピューレットをそっとガラス管の中に移した。液は静かにリンゲルシ液の中に溶けていった。ガラス管の中をじっと見つめている彼の目はすごいものであった。が、しばらくして彼の後辺に微笑が浮かんだ。動き出した。腹渡は再びぐるっぐるっぐるっと先導を始めたのであった。コリンを忘れていたなんて、俺もちっとどうかしている。と彼は少女のように恥じらいつつ大きなため息をついた。腹渡はまだ生きている。しかし早速、訓練に取り掛からないと、途中で死んでしまうかもしれない。彼はシャツの腕をまくり上げ、壁にかけてあった汚れた手術院に腕を通した。素晴らしき実験。彼は別人のように活発になっていた。さあ、訓練だ。何を訓練するのであろうか。彼は部屋の中を歩き回って、蛇管や清浄機や課題など、いろいろなものを抱え集めてきた。さあ、医学史始まっての大実験に、俺はきっと外貨を上げてみせるぞ。彼はぼつぼつ独り言を言いながら、さらにレトルトや金網や分前灯などを集めてきた。そのうちに彼は集めてきた道具の真ん中に立って、まるで芝居の大道具方のように実験容器の組み立てにかかった。みるみるガラスと金属と液体との建築は大変大掛かりにまとまっていった。その建築はどうやら生ける腹綿の入ったガラス管を中心とするように見えた。電気のスイッチが入ってパイロットランプが青から赤に変わった。部屋の隅ではゴトゴトと低い音を立ててポンプモートルが回り出した。医学生吹谷隆二の両眼はいよいよ気味悪い光を帯びてきた。一体彼は何を始めようというのであるか。電気も通じて分前灯にも薄青い炎が点ぜられた。生ける腹綿の入ったガラス管の中には2本の細いガラス管が差し込まれた。その1本からはブクブクと小さい泡が立った。吹谷隆二は大きなガバンみたいなものを首から紐でかけ、そして鉛筆の先を舐めながら電流計や比重計や温度計の前を代わる代わる行ったり来たりして、首にかけた方眼紙の上に色鉛筆で持ってマークをつけていった。赤と青と緑と紫と黒との曲線が少しずつ方眼紙の上を伸びてゆく。そうしているうちにも彼はガラス管の前に小首を傾け、熱心な目つきで先導を続ける腹綿を眺めるのであった。彼は文字通り寝食を忘れて、この忍耐のいる実験を継続した。全く人間技とは思われない活動ぶりであった。今朝の6時と夕方の6時と、この2つの時刻における腹綿の状況を比べてみると、確かに少し様子が変わっている。さらにまた12時間経つと、また何かしら変わった状態が看守されるのであった。実験が進むにつれ、リンゲルシ液の温度は少しずつ上り、それからまたリンゲルシ液の濃度は少しずつ減少していった。実験第4日目においては、腹綿を収容しているガラス管の中はほとんど水ばかりの液になった。実験第6日目には、ガラス管の中に液体は見えずになり、その代わりに炭鉱色のガスがもやもやと雲のように動いていた。ガラス管の中には液のなくなったことを知らぬげに、例の腹綿はピクリピクリと先導を続けているのであった。医学生吹谷の顔はバカ林の面のように固い笑いが張り付いていた。うふんふん。いやもうここまででも世界の医学史を立派に破ってしまったんだ。ガス体の中で生きている腹綿。ああ、なんという素晴らしい実験だ。
彼は次々に新しい装置を準備しては古い装置を取り除けた。実験第8日目にはガラス管の中のガスは無色透明になってしまった。実験第9日目には分前灯の炎が消えた。ブクブクと泡立っていたガスが止まった。実験第10日目にはモートルの音までがピタリと止まってしまった。実験室の中は廃墟のようにシーンとしてしまった。ちょうどそれは午前3時のことであった。それからなお24時間というものを彼は慎重な感度でそのままに放置した。24時間経ったその翌日の午前3時であった。彼はおずおずとガラス管のそばに顔を寄せた。ガラス管の中の腹渡は今や常温上湿度の大気中でぐにゃりぐにゃりと活発な旋動を続けていた。医学生吹谷隆二は彼の考案した独特の訓練法により世界中のいかなる医学生も手をつけたことのなかったところの大気中における腹渡の生存実験について成功したのであった。同棲生活。医学生吹谷は目の前のテーブルの上に寝そべる生ける腹渡と遊ぶことを覚えた。生ける腹渡は実に驚いたことに感情に似たような反応をさえ示すようになった。彼がスポイトでもって少しばかりの砂糖水を生ける腹渡の一方の口に差し入れてやると、腸はすぐ活発な扇動を始める。そして間もなく腸の一部がテーブルの上から彼の方に伸び上がって、もっと砂糖水をくれというような素振りを示すのであった。あは、もっと砂糖水が欲しいのか。あげるよ。だが、もうほんのちょっぴりだよ。そう言って吹谷はまた一滴の砂糖水を生ける腹渡に与えるのだった。なんという高等動物だろう。吹谷は密かに舌を巻いた。こうして彼が訓練した生ける腹渡を目の前にして遊んでいながらも、彼は時折それがまるで夢のような気がするのであった。前から彼は一つの飛躍的なセオリーを持っていた。もしも腹渡の一辺がリンゲルシ液の中において生存していられるものなら、リンゲルシ液でなくともまた別の栄養媒体の中においても生存できるはずであると。要はリンゲルシ液が生きている腹渡に与えるところの生存条件と同等のものを他の栄養媒体によって与えればいいのである。そこに持って行って彼は人間の腹渡がもしも生きているものなら神経もあるであろうし、また環境に適応するように体質の変化も起こりうるものと考えたので、彼は生ける腹渡に適当な栄養を与えることさえできれば、その腹渡をして大気中に生活させることも不可能ではあるまい、と机上で推理を発展させたのである。そういう基本観念からして、彼は詳細にわたる研究を重ねた。その結果、約1年前になって初めて自信らしいものを得たのである。彼の実験はついに大成功を収めた。しかもむしろ意外と言いたい簡単な勤労によって、試作に苦しむよりはまず手を下した方が勝ちであると去る実験学者は言った。それは確かに本当である。でも彼が試作の中に考えついた一見高等無形の生ける腹渡がこうして目の前のテーブルの上でぐるっぐるっと生きて動いているかと思うと、全く夢のような気がするのであった。しかしもう一つ特筆対処しなければならないことは、こうして彼の手によって大気中に飼育せしめられつつあるところの腹渡が、これまで彼が予期したことがなかったようないろいろ興味ある反応を見せてくれることであった。例えば、今も説明した通り、この生ける腹渡が砂糖水をもっと欲しがる素振りを示すなどということは全く予期しなかったことだ。それだけではない。腹渡と遊んでいるうちに、彼はなおも続々とこの生ける腹渡がさまざまな反応を示すことを発見したのだ。細い白金の棒の先を生ける腹渡に当て、それからその白金の棒に600メガサイクルの振動電流を伝わらせると、彼の生ける腹渡は急にぬらぬらと粘液を吐き出す。それからまた
吹屋は生ける腹渡の腸壁の一部に音叉で作った正しい振動数の音響をある順序に従って当てた結果、やがてその腸壁の一部が音響に対して非常に敏感になったことを発見した。まずそこに人間の鼓膜のような能力を生じたものらしい。彼はやがて生ける腹渡に話しかけることもできるであろうと信じた。生ける腹渡は大気中に生活しているために、その表面はだんだん乾いてきた。そして表皮のようなものが何回となく脱落した。この挙句の果てには、生ける腹渡の外観は大体のところ少し色のあせた人間の唇とほぼ似た皮膚で覆われるに至った。生ける腹渡の誕生後50日目頃、誕生というのはこの腹渡が大気中に生息するようになった日のことである。においては、その新生物は医学生吹屋隆二の室内をテーブルの上であろうと本の上であろうと自由に散歩するようになるまで生育した。おい、チコ、ここに砂糖水を作っておいたぜ。チコというのは生ける腹渡に対する愛称であった。そう言って吹屋が砂糖水をたたえてある平皿のところで手を鳴らすと、チコは嬉しそうに背を山のように高くした。そしてチコに食欲ができると、彼の生き物は一人でノロノロと平皿のところへ這って行き、ピチャピチャと音をさせて砂糖水を飲むのであった。そのありさまは見るも怖いようなものであった。かくて医学生吹屋隆二は生ける腹渡チコの生育実験をまず一段落とし、いよいよこれより大論文をしたため、世界の医学者をそっとせしめようと考えた。ある日、それはチコの誕生後120日目にあたっていた。彼はいよいよその次の日から大論文の執筆にかかることとし、その前にちょっと外出してこようと考えた。いつの間にか秋はたけ、外には鈴掛樹の枯葉が風とともに歩道に走っていた。だんだん寒くなってくる。彼一人ならばともかくも、今年の冬はチコと共に暮らさねばならぬので、電気ストーブなども具合のいいものを街で見つけてきたいと思ったのだ。また、買いだめをしておいた缶詰もすっかりなくなったので、それも補充しておきたい。チコのためにいろんなスープを探してきてやろう。彼はこの百数十日というものを一歩たりとも敷居の外に出なかったのである。ちょっと出かける。砂糖水は隅のテーブルの上にうんと作っておいたからね。彼は急に外が恋しくなって、チコに食事の注意をするのもそこそこに、入り口に鍵を下ろし、往来に飛び出したのだった。5-3医学生吹屋隆二はつい7日間も外に遊び暮らしてしまった。一歩敷居を外に踏み出すと、外には素晴らしい歓喜と慰安とが彼を待っていたのだ。彼の本能はにわかに背筋を伝わって洪水のように流れ出した。彼は本能の赴くままに夜を徹し火を継いで陥落の巷を泳ぎ回った。そして7日目になって少し我に返ったのである。チコの食事のことがちょっと気になった。火を食ってみると、あの砂糖水はもうそろそろ底になっているはずだった。まあ1日ぐらいはいいだろう。そう思って彼はまた遊んだ。その日の夕方、彼は何を思ったか、足を丸々刑務病院に向けた。そして熊本博士を訪問したのであった。博士は吹屋があまりに人間臭い人間に代わって応接室に座っているのを見て驚いた。この前の一件はどうしたですかと博士はそっと尋ねた。ああ、生きている腹渡のことだろ。あれはいずれ発表するよ。一件は何日ぐらい動いてましたか？ああ、いずれ発表する。だがね、熊本くん。腹渡というやつは感情を表すんだね。何かこう、俺に愛情みたいなものを示すんだ。本当だぜ。全く驚いた。時にあれは、何という囚人の腹渡なんだ？教えたまえ。博士は返答しなかった。いつもの吹屋だったら、博士が返答しなかったりすると、頭ごなしに決めつけるのであるが、その日に限り
彼は大変いい機嫌らしく、顎を撫でてニコニコしている。それからね、熊本くん。ホルモンに関する文献をまとめて、俺にくれんか？ホルモンといえば、この病院にいた例の美人の交換手はどうした？ 24 にもなって、独身で頑張っていたあの子のことだよ。と、吹屋は変にいやらしい笑みを浮かべて、熊本博士の顔を覗き込んだ。あ、あの娘ですか。博士はさっと顔色を変えた。あの子なら、もう死にましたよ。盲腸炎でね。だいぶ前のことですよ。なんだ、死んだか。死んだのならしようがない。吹屋は途端にその娘のことに興味を失ったような声を出した。そしてまた来ると言ってスタスタと室を出て行った。その夜明けの午前1時、医学生吹屋隆二はようやく8日目に自宅の前に帰ってきた。彼は面早く入り口の錠前に鍵を刺した。少し遊びすぎたな。生きている腹渡。そうだ、チコという名前をつけてやったっけ。チコはまだ生きているかしら。なーに死んでもいいや。とにかく世界の医学者に腰を抜かさせるくらいの論文資料はもう十分に集まっているからな。彼は入り口の鍵を外した。そして扉を開いて中に入った。ぷーんとカビ臭い匂いが鼻を打った。それに混じってなんだか女の体臭のようなものがしたと思った。おかしいな。室内は真っ暗だった。彼は手探りで壁のスイッチをひねった。パッと明かりがついた。彼は眩しそうな目で室内を見回した。チコの姿はテーブルの上にもなかった。おや、チコは死んだのか？それとも隙間から往来へ逃げ出したのかしら。と思ったが、ふと気がついて出かけるときにチコのために作っておいた砂糖水のガラス鉢に目をやった。ガラス鉢の中には砂糖水がまだ半分も残っていた。彼は驚きの声を上げた。あれ？今頃は砂糖水がもうすっかり空になっていると思ったのに。チコのやつ、どうしやがったかな？そういった刹那の出来事だった。吹屋の目の前に何か白いステッキのようなものが奇妙なうなり声を上げてピューッと飛んできた。あっと思う間もなく、それは吹屋の頸部に巻きついた。吹屋の首は猛烈な力を持ってビュッと締め付けられた。彼は虚空をつかんでその場にどっと倒れた。医学生吹屋の死体が発見されたのは、それから半年も経って後のことであった。1年分ずつ納めることになっている家賃を大家が催促に来て、それと初めて知ったのだ。彼の死体はもうすでに白骨に化していた。吹屋の死因を知る者は誰もなかった。そしてまた彼が残した生ける腹渡チコに関する偉大なる実験についてもまた誰も知る者がなかった。生ける腹渡の実験はすべて空白になってしまった。ただ一人、熊本博士は吹屋に融通した生ける腹渡のことを時折思い出した。実はあの腹渡はどの囚人のものでもなかったのである。生ける腹渡は一体誰の腹腔から取り出したものであろうか。それは〇〇刑務病院に勤めていた24歳の処女である交換手のものであった。彼女は盲腸炎で亡くなったが、その時執刀したのは熊本博士であったといえば、あとは説明しないでもいいだろう。処女の腹腔から切り離された生きている腹渡が医学生吹屋の首に巻きついて彼を殺したことは、彼の死を密かに喜んでいる熊本博士も知らない。いわんや生ける腹渡のチコが吹屋と同棲120日に及び彼に非常なる愛着を持っていたこと、そして8日目に帰ってきた彼の声を聞き、嬉しさのあまり吹屋の首に飛びつき、不幸にも彼を絞め殺してしまった顛末などは想像もしていないだろう。あの生きている腹渡がまさかそういう女性の腹渡とは気がつかなかった医学生吹屋隆二こそ実に気の毒なことをしたものである。